おっしゃ、飛び盛り実況の続きやっていきましょうか。ですね、ゼルダのアミーボ買ってきたんですよ。本当はね、ウルフリンクが欲しかったんですけど、それなんとね、店内置いてなかったんですよね。なので、リンクのやつ買ってきました。今度ね、買っていきたいと思います。このままだと私、ランプに戻ってしまいます。私が乗り移る住民の動物の森のアミーボを下画面にタッチしてください。誰？ちょっとリンク、そんなに蹴らないでくれる？あ、リンクが乗ってる馬だ。とか言ったりすると、エポナさんっぽいでしょうかね。さて、あなた様は何をお望みですか？遊びにおいでよ。わかりました。本物のエポナさんはちょうど車で移動中のようなのです。すぐに心の中に入り込んで村のオートキャンプ場に来たくなるように働きかけておきますね。オッケー。おっと。ふるさとチケットやばいな。37枚。めっちゃ溜まったな。じゃあ行きましょうか、早速。お、来た来た来た。あ、めっちゃかっこいい。ゼルダだ。完全にゼルダですね。入っていきましょうか。スプラトゥーンの服で失礼します。お、来ましたね。あ、なんだこの空間。すごいな。3D なんだっけ？ムジェラの仮面だっけな。確かそれがモチーフにされてたはず。乗ろ。ロンロン牧場からあの暴れ馬が動物の森にやってきました。エポナの歌を聞くと安心して心を開いてくれるそうです。じゃあ早速話しかけていきましょう。こんにちは、お邪魔してます、ヒヒン。この村っていいとこだよね。あたい気に入っちゃった。それだけか。じゃあ家具をオーダーしていきましょう。ゼルダの伝説な壁、伝説な床、勇者の髪、勇者の服、エポナの服、あ、なんか魅力的なやつがないな。シーク。シークになれるんだ、これやったら。シークいいな。シークはいい。ハートの形。ハートの形じゃない。ハートのかけら、リンクの服、リンクの帽子、ロンロン牛乳。どれにする？あんまりパッとしないね。あんまりパッとしないから、とりあえずリンクの服とリンクの帽子いっとくか。これでリンクになりきれるね。これにしましょうか。よし。で、もう一個帽子。いいね。31か。もうちょっと、あと一個何か頼もうかな。エポナの服、勇者の服。悩むな。リンクの服頼んだでしょ。帽子頼んだから、ゴシップストーン微妙だな。いやでもなんか、ちょっと動くのか。ちょっと動くのか。これにしとこう。なんか気に入っちゃったわ。28枚。全然余裕だな。最初困ってたけど全然余裕だな。これ欲しかったね。これにしてもよかったかもしれない。じゃあな、これだけのために来たぜ。おっしゃ、じゃあストーリー進めていきましょうか。なんかね、なんだっけな。何かができたって聞いた。これかな？なんとかサロンっていうのができたって聞いたから、ちょっとこれ入ってみましょうか。多分ここのはず。あ、ここだ。見たことないわ。夢見。いらっしゃいませ。心地よい夢をご提供する、リラクゼーションサロン夢見の館へようこそお越しくださいました。俺が昨日作ったやつだな。あなたはこのミネミネ村の村長さんでしたわね。私、夢の中ではあなたと何度もおしゃべりしていますのよ。こうして現実でもおしゃべりできて光栄ですわ。そうですわね。ではまず最初に、当サロンについて簡単にお話しさせてくださいな。当サロンでお休みになると、いろんな夢、あ、これ、あ、聞いたことあるな。どっか他の人の村に行けるってやつだな。え、できるんだ。すごいね。インターネットで世界中の村の夢をお取り寄せできますから、きっとご満足いただけるはずです。それからこの村の夢を世界中の方に見せることだってできますわよ。あ、そういえばあなたの任天堂 DS 本体インターネットで聞いてます。それは何より、夢のお取り寄せはインターネットが欠かせません。ですので、当サロンのご利用は自宅などインターネットにつながる環境からお願いします。では、夢をご覧になるなら手前のベッドへ。この村の夢を誰かに見せたいなら奥のカウチへどうぞ。いや、今は多分誰も村に行けないはずだから、こっち行こうか。当サロンでは、うん。ミネミネ村、他の提供、このカウチで受けたまわりますわ。うん。見てもらう。ご協力感謝いたしますわ。ご提供いただく前に大事なことを確認させていただきますわね。当サロンでお客様に心から楽しんでいただくための夢を提供しておりますの。ですので、他のお客様が夢を見て不快に感じられる。あー、オッケーオッケー。地面の前デザイン。あー、そういうことね。オッケーオッケー。オッケー。では準備しますね。これ夢の中だから別に、あれだよね。本当の俺の村に来るってわけじゃないもんな。全然問題ないはず。お待たせしました。準備が整いました。村の夢はあなたの記憶からデータ化してしますので、カウチの横になってください。オッケー。インターネットに接続しています。これ勝手に終わんのかな？どうなるんだろう。
お疲れ様でございました。ミネミネ村の夢を登録させていただきましたから、もう起きてくださって構いませんよ。これで終わりか。この村の、あ、来た来た来た。ちょっと待って、これ写真撮っとこ、写真撮っとこ。よし、撮った。この村の夢番地ね、なりました。夢番地を誰かに教えて差し上げれば、直接ミネミネ村の夢をお取り寄せしていただけますわよ。 あなたのソパカにも載せておきますけど、もしソパカには載せたくない場合はまた私におっしゃってくださいね。とにかくミネミネ村の夢を多くの皆さんに楽しんでいただけると良いですわね。そうそう、それから夢の情報は長い間更新されず、ご覧になるお客様もいなかった場合、消えてしまう可能性もありますの。あ、そうなんだね。オッケーオッケー、受け付けてますけど、お支払いいたしますから。あ、そうなんだ。逆に金もらえるってこと？それは嬉しいね。まあいいか。よし、じゃあ、早速、たぬきちのところに行きましょうか。多分今は何もできないでしょうね。おう、たぬきち。やっほー。いらっしゃいませ。ミネットさん、どうもどうも。お家の増築できてたでしょ。これでまたミネットさん家が快適になったの。ということで、今回の、オッケーオッケーオッケー。じゃあ、早速、郵便局で支払ってきます。バイバイ、たぬきち。おっしゃ、じゃあ早速返していきましょうか。もう安いな。なんか安く思えてきたわ。オッケー。よし、終わった。ペリコが毎回喜んでくれる。嬉しい。よし、じゃあ早速、タヌキチのところに戻りましょうか。およし。また組むぞ。もう組むぞ。いや、でも組む前にさ、一旦部屋の周りを変えてもいいかもしれない。これとかどう？これ何になるの？モダンな家はお家の外観をリフォームする。あー、悩むなー。悩むなー。いや、高いな。やめとこう。もうちょっと増築してからにしましょうか。全部増築し終わったら、あれですね、外観変えていきたいと思います。増築したい。ちょっと気になるのがさ、倉庫なんだよね。めっちゃ気になる。隠し倉庫って何なんだろう。普通のお部屋とは違う隠された収納スペース。たくさんのものをこっそりしまえるから、物を捨てられない人やコレクターさんに人気。隠し倉庫。いや、安いな。安く思えてしまうんだよな。オッケー。じゃあ明日の朝完成するからお楽しみに。おしおしおし。これだけのためにここまで足を運ぼう俺。よーし、じゃあ今回も全部買いましょうか。これ、ピンクのスティックライト。期間限定、買っちゃう。これは一体何なんだろう。結局昨日使わずに終わっちゃったよね。なんだっけ、どれだ、これか。これ何使うんだろう。ちょっと待ってね。これは一体何に使うんだろうか。身につける。何これ、かわいい。かわいいけど何に使うんだろう。あれかな、クリスマスの期間限定のやつなのかな。いや、よくわかりませんね。まあいいか。よし、じゃあこの商店をデパートにするために全部買いましょうか。買いまーす。オッケー、買い終わった。じゃあ、静江さんのところに行きましょうか。おっす、静江さん。でも、静江さんに話しかけるのではなく、来てくれ。悪いな。いや、あのカフェがな、気になるんだよな。公共事業、夢見の館を完成を記念して、ああ、そういえばあったな。やるか。やろうやろう。毎回やるのが恒例になってるから、行きましょうか。さて、それでは、ただいまより夢見の館の完成記念式典を開催いたします。司会進行は私、静江が行わせていただきます。もうセリフ覚えがちだな。ありがとうございます。では次に村長より祝辞を頂戴します。カット。よし、もう一回やろうか。公共事業を増やしていきたい。はい、ミネット村長。何かお手伝いできる公共事業。カフェはカフェ。カフェないの？カフェ来い、カフェ。マジでカフェが欲しい。ないのかな？増えてないよね。どうやったら増えるんだろう。カフェがないと困る。俺が。噴水にしとく？時計にしとくか？時計なかったよね。時計にしようか。今回は時計作ります。やります！かしこまりました。ではこれから早速設置する場所を決めていきましょう。どこにしようかな？できれば事務所じゃないわ。なんだっけここ。役場だ。役場の前に建てたいんだけど。駅の近くでもいいよね。ここの雑草気になる。駅の近くがいいな。ここら辺にしようかな。ここら辺いいな。悩むな、これ。あ、ちょっと待って。桜の木だっけ？忘れたけど、あれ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 。
そう、この木。この木ってさ、どうやったら成長するんだろう。誰か知ってる人いないんかな。ここら辺かな。ここにしましょう。はい、村長。時を作る場所、この辺り。ここはどう？そうですね。広場が近すぎるの。広場が近い方がいいじゃん。マジか。マジか。広場が近いからいいと思ったんだけど、広場が近いからダメって言われた。時計を作る場所、ここはどう？よーし、来た。なあ、なんか微妙だな。ちょっと違うな。考え直しましょう。え、できる、面白いな。ごめん、あ、悪いな。ごめん、いや、面白いな。ごめん、ごめん。ここら辺にしようか。電車通る人が時計の時間を見れるようにしよう。ここはどう？いやー、マジかよ。ここら辺は？さすがに無理？あ、いけるんだ。完成した後のイメージ。どんな感じ？あ、いい感じじゃない？あ、いい感じだ。これでさ、電車乗ってる人がさ、時計を見てさ、あ、まずい、仕事遅刻する、学校遅刻する、みたいなさ、考えられるね。あー、素晴らしい。これにしましょうか。はい、お待たせしました。時計をかん、はにわくんです。よし。バイバイ。はにわくん、今回いくらだっけ？結構安かった気がする。時計を作る募金。あ、安くない？ 4 万2000で時計立てられるって結構でかいよね。やっぱ時計ないと困るよな。よし、入れよう。オッケー。よし、終わった。ハニワくんめっちゃ喜んでるな。さすがに、お金入れられたら誰でも喜ぶわな、そら。そういえばさ、この子は村に呼べないのか？なんかよ、村に住みなよ。え、いいの？実はさ、こんなところに住めたら超いいなって思ってた。あ、来てくれるって。やったね。まあ、でもな、これやったら家具がさ、オーダーできないからやめといた方がいいよって言われたんだけど。まあ、あんまり、あれだよね。魅力的なやつがないから、まあいいでしょう。おし、じゃあ、後ろ向いていますが、エポナと一緒にね、この辺で終わっておきたいと思います。この辺で終わっておきましょう。じゃあな。